下の方の病気、普段から夜のお店を活用しているのであればまだしも、お嫁としかしていないのに、病気になったら不倫を疑った方が良さそうです。今回は病気になったことをきっかけに、イッチがいろいろと調べていったら、とんでもないことが発覚したお話。早速見ていきましょう。どうやらお嫁から、性病を移されたようなんだが。へぇ。浮気したこと一度もないのに、さっき早退して病院行ったら、根治なんとかって診断下されたわけだが。精密検査はしたか？あと嫁にも病院行くように言えよ。子宮頸がんの恐れがある。嫁を責めるのは二人とも陰性だった後からだ。精密っていうか泌尿内科に行ったら目視で。ああこれは根治だねって感じで、一日おきに塗るタイプの薬渡された。2週間前から変な景観みたいな形のイボが、亀さんに2個出てたからなんじゃこやと思って、嫁にどう切り出せばいい？嫁常上目線だから怖いんだけど。嫁さんの行動を監視するスレなんだが。急に性病になったけど嫁が原因じゃね？とこいつは言いたいんだよ。代弁ありがとう、嫁以外考えられない。ごく稀に温泉とかで移る場合もあるとかないとか。でも3年以上温泉とか公共的なところは行ってない。初めてなった病気だから、いまいちよくわかってないけど、勇気振り絞って聞いてみる。もうすぐ家着く。このスレ的に。黒だな。ちょっと待てまだ嫁に言うな。これ多分嫁浮気してるぞ。もう少し調べてみてからがいいぞ。え、もう家到着寸前だった。わかった言わないけど、どこからどう動いていいのかがわからない。家着いたら飯の用意しなきゃいけないから、22時頃にパソコンからまた入る。嫁がいないならその間に家の中探せ。通帳、下着チェック、おもちゃ等がないか。以前使用してた携帯確保。不審なものがあったら写メを撮ること。嫁いなかった。いつも20時ぐらいに帰るから、買い物でもしてるんだろうか。ちょっと今のうちに、778のもの探してみる。ダメだ動機がひどい。嫁帰ってくるの怖い。嫁しか開けない使わない引き出しの中親探しと、カバンや財布の中身を捜索だ。何かしら出てくるかもしれん。気をしっかり持て。下着特になし。見たことないティーバッグあったけど、ジーパンの時履くって聞いたことあるから多分違う。手帳通帳見当たらない。全部探しきれてないけど、おもちゃも多分ないっぽい。トートバッグに変な白い容器みたいなのあったけど、なんだろ、あ、帰ってきた。嫁帰ってきたか。とりあえず落ち着け平静を保て。変な白い容器イコール根治の塗り薬。だったりじゃないか？病院で処方される塗り薬って、白い容器に入ってるの多いしな。なんで嫁が薬持ってるんだ？自分が根治で治療するなら、旦那に言わないのはなぜだ？バカだなぁ、自分が、不倫して、根治で治療してるのを旦那に言えるか？旦那に感染してなきゃ、バレないとでも思ってるのかもしれないしな。それが不倫のうってもんだし。やっと嫁寝室行った。嫁が風呂入ってる間に、帰ってきた時のバッグ一つと、ビニール系の袋見て、その後スマホ見てた、未だに手がプルプルする。よくわかんない感情が今も続いてる。バッグに通帳あったけど、去年の12月から記入してなかった。手帳はない。スマホはロックかかってなかったから、さらっと見たけど特になし。でも知らないウィルコムがあった。暗証番号わからない。あとビニールには、派手めの服上下とパンツなぜか3枚あった。さっき見た白い容器。もう一度見たんだけど、赤黒い色の液状のものがいっぱい入ってた。でも開けようとした時に風呂から出たから、何かわからなかった。それと、レシートが1枚入っててコンビニなんだけど、結構離れたところのコンビニで弁当とお茶買ってた。下着は替えを持ち歩く女は結構いるからグレーだけど、ウィルコムは限りなく黒に近いグレーだな。会社支給の電話って可能性はあるか？嫁は専業主婦だから会社支給とかはない？あ、ごめんなさいスペック書くね。俺29歳飲食店社員。嫁34歳専業主婦。こなし、結婚6年目。半年前からレス、なんだかんだと拒否される。飲食店っていうのもあるんだけど、年収クソで月手取り19万ぐらい。もともと付き合ってから、嫁一人暮らしの家に転がり込んだ形。同棲中に親父しかいなかったんだけど、亡くなってそれきっかけに結婚した。離婚とかってなったら俺帰るところないんだよね。金は嫁が握ってるし、こなしなのは嫁が昔から生理不順とかで、ピル飲んでるから妊娠しない。俺は子供欲しいんだけど給料考えると。で何も言ってない。弁当とお茶は一人分。弁当とお茶は一人分だった。時間が今日の13時48分。そのコンビニの場所って歓楽街？阿波城かデリヘル城あたりなのかな。ありえるな。それなら通帳確認はしないとな。レシートの住所調べてた。
歓楽街なのかはよくわからないけど、多分徒歩圏内だとは思うけど、あの宿泊施設っぽいのがいくつかあった。俺もそっち系なのかと怪しんできてる。ああもう、手の震えと動悸が止まらない。マジで病みそう、頭痛くなってきた。多分もうちょっとしたら嫁寝ると思うから。ねえ聞こえたらこっそり銀行のカード取って、コンビニで残高見てくる。パンツが3枚あったんならデルヘルだな。携帯は営業用。今日は3人の客と営業してたのか。財布は確認したのか。やっぱりそう思う？嫁前までジムで働いてたんだけど、知らない間に辞めてて。それがちょうど半年前なんだけど、今転職活動中だからまだ働いてないはず。もしそっち系で働いてたらパニックなりそう。付き合ってた時から女と二人きりでも浮気。キャバも夜の店も浮気。で結構束縛受けてたからきついぞ。泡よりデリの方が性病持ち多いイメージあるな。デリヘル調べてみる。ああいうのって顔とか体サイトに映ってるのかな。行きたい願望は昔あったけど、行ったことないんだよね。とりあえず調べてみる。ググっただけでも数多すぎて無理。何この店の量。先にコンビニ行ってくるね。多いっつったって、無限にあるわけじゃねえだろ。数日かかってもしらみつぶしにチェックしろよ。金がないなら時間と労力を惜しむな。ああ、もうダメかもしれない。コンビニの ATM 前でフリーズしちゃったよ。残金3万ちょっとってどういうことだよ。給料日までまだ半月以上あるぞ。俺の親父の死亡一時金とか、預金にあった300万とかどこ行ったんだよ。すっごい嫁叩き起こしたい。手が震える。風呂入ってくる。なんかで使い込んで、それを隠すために夜の店で働いたのかな。大方ギャンブルだろうな。とりあえず IC レコーダー片手に、金の使い道について説明も止めろよ。浮気の疑惑を追及なんて後でいいから。せめて金の管理をする権限を取り上げろ。明日、会社で朝一で給料振込の通帳を変更する。使ってない通帳あるだろ、それに変更しろ。長湯しちゃった。肌ふにゃふにゃ。涙出そうだったけど出なかった。明日口座変更行ってみるけど一週間はかかりそう。まだ給与振り込まれないしいいか。お金ないから更新所も頼めないしな。一日休んで後つけるぐらいしかできないかな。録音するやつ調べてみたけど、俺の小遣いから買えない。あ、デリヘルサイト調べないと。なぜ自分で金を管理しないのか？みんな金の管理って自分でしてるの？結婚してる人の大半は、嫁に任せてるってなんかのテレビで見て。そうなんだと納得しちゃって、それが普通だと思ってたよ。明日仕事帰ってから残金のこと切り出してみるけど、どう切り出したらいいだろ。通帳見せてでいいかな。しばらく様子見でいいんじゃないか。デリサイト、嫁っぽい人多すぎて苦戦。少しずつ見ていくよ。そうだね、明日口座変更は申請してくるけど、残高のこと聞かずにちょっと様子見てみる。カードは自分で持ってるのかな？カードと印鑑確保できるなら銀行行って、通帳紛失したっつって再発行しとくのも手かと。カードも印鑑も嫁が持ってる。ただ印鑑は俺も知ってる場所にあるから、再発行できるのかな。ちょっと調べてみる。で寝る？寝れるかな？つか、残金3万しかないんなら、はよ給料が振り込まれる口座を変えないと。変えるのは総務か経理に言えば、対応してくれるでしょうに。ごめん、どうしても眠れなくて、外に出て親友と長電話してた。更新所って日によって額全然違うんだよね。まだ調べてないからわからないんだけど、昔俺がそいつに金貸したことあって、恩返せるって言って貸すよって言ってくれた。まずは口座だね。共有財産は結婚してからだから、俺の会社から振り込まれる口座しかないと思う。いい加減寝ないと遅刻しそう。無理やりにでも寝るよ。嫁がいない時に、もう一度部屋を探してみるんだな。月手取り19万ぐらいなら、残金3万自転車送料してたら不思議じゃない。300万円も数年で解けるだろ。確かに。まだ残高の件を嫁に問い詰めるのは早いと思う。辛いが平成を装って、行動パターンを調べるのが先じゃないかな。とりあえず携帯の中みたいな。昼休憩入りました。20分しかないんだけど、朝本部の経理の人に、店長から口座変更の件伝えてくれて、すぐに変更してくれるみたい。数日時間かかるんだって。通帳の記入はちょっと店長と話してたんだけど、記入してないんなら、嫁そこまで気にしてないだろうから、一日通帳わからないように取って銀行行って、続きを新しい通帳に記入してもらうことできないのかな。ただ1000円ぐらい取られるかもって言われたけど。通帳の再発行が有料かどうかは銀行による。UFJ で時期情報ダメになって、再発行した時は無料だったけどな。それから3日後。更新所の方と昨日の夕方会ってきたよ。意気消沈。今まで起きて考えて納得したけど、やっぱり辛いもんだね。
今日から俺実家に朝から二人で泊まりだから、数日かけないかもしれないけど真っ黒だったよ。みんなのおかげで手間も省けたよ、ありがとう。やっぱ夜の店？一日半で色々出てきたよ、更新所ってすごいね。お金の額もすごかったけど、まだ通帳残高までは調べてないんだけど、分かったことはデリじゃなくてホテヘルで、しかも不倫してて、その不倫相手は、そのホテヘルの事務所に働いてる人だった。男の詳しいことはまだわからないけど、二人で写ってる写真を見た限り、俺の記憶が間違っていなければ、半年前まで嫁が働いていた店のバイトの人っぽい。髪型違ったけど顔似てた。確証はないけどね。そろそろ用意します。ごめん。報告おつ。やっぱりプロかきついな。金の使い込みに、風俗勤め、そして浮気。ごめん最後に質問だけ。実家に亡くなった親父の母、つまりばあちゃんがいるんだけど、このこと話してもいいかな？多分どこかで我慢できなくなって、嫁に言いそうになる。ばあちゃんだけには言ってもいいかな。ばあちゃんの性格にもよるし、高齢になると我慢ができなくなる人もいるしな。心理的な負担を与えると体調崩す場合もあるし、決着つくまで黙ってた方がいいんじゃないかな。人生がかかってると思って辛抱しろ。そうだよね。ばあちゃんに言うのはやめておく。家ならまだ我慢できるけど、実家だとずっと嫁と一緒に行動ってなるから、自制できるか自信ない。頑張ってみる、ありがとう。最低最悪の展開だな。ま男、おぶつ嫁から、慰謝料がっつりもらって離婚しかないな。10分前に実家着いた。嫁、友達と電話してくるとか言って外出たんだけど、不倫相手かな。イソジンやったら消毒できるんだね。そこまで頭回らなかった。ばあちゃん3日に1回ぐらいで、デイにお風呂入りに行ってるから、感染はしないかもしれないけど用心しておく。後でイオン行ってイソジン買ってくるね。車中ずっと嫁変わった様子もなくて、普通に話してたけど、気持ち揺らぐよ。サービスエリアでトイレ行った時、不倫相手と電話してるんじゃないのかと、疑心暗鬼になったり。でもニコニコ笑いながら喋りかけられると、好きになった嫁だし、吐きそうになる。もともと精神面弱いしマイナス思考だから、みんなみたいに強くなりたいけど、みんなも越えた道だよね。偉そうに俺プラーしてくる時とか殴りそうになりけどこらえる。何にしろ再構築は無理なんでないか？完全に騙し裏切ってるし、もう別人格作って使い分けしてるよ。まあ、男に貢いでんだろうな。怖いね。辛いだろうが不倫やろうと嫁は許すなよ。既婚者を風俗落ちさせるって、どんだけ悪なんだよそいつ。やっと嫁寝たよ。この1時間ちょっと、嫁と小さい喧嘩みたいになってしまった。1時間前布団に横になってから嫁が求めてきたよ。本気で意味わからなかった。この半年以上拒否した挙句、性病移したくせに求めるとか、今日は疲れてるからごめんって何度も言ったけど、ぐだぐだ言われて空気悪いまま寝た。昨日からまともに寝れてないから、眠くて頭回ってないけど、あいつの考えてることが理解不能すぎる。みんなたくさん助言ありがとう。少しずつだけど気持ち固まってきたよ。今男の方の調査を調べてくれてるみたいだから、早く知りたい。今日家出る前に嫁が荷物整理してたんだけど、通帳を家の物入れに入れてたの見たから、嫁が外出た後俺が取った。帰ったら記入する。妊娠したのかも？それは確かに意味がわからんな。病気のことなんか無視して、妊娠してしまったか。今後あり得る前提で、アリバイ作りをしようとしたか。ぐだぐだ言うってことは、今日することを計画的に考えてた。と考える方が自然だからな。妊娠してしまって、それをごまかす方が何よりも優先になった。あたりが一番ありそうか？俺の中では嫁が感染源だとは思ってるけど、まだ見たわけじゃないからなんとも言えない。タクランとかそんな恐ろしいこと言わないでくれー。それ目的で求められたと思うと怒りで手が出そうだ。でも手を出したら絶対に DV だとか言って、俺が悪いことになりそうだよね。日々嫁の生理用品チェックしとけばよかった。早く火曜日になってくれないかな。旦那の実家で求めるとか意味わからんな。不倫バレせずに離婚。金は自分の口座へ移動済み。不倫相手と再婚が狙いなら、誘ってくる意味がわからんと思ったが、本当に最悪のパターンなら、夜の誘い、夫が性病だ。浮気してる。夫有責で離婚だ。金は移動済み&慰謝料。不倫相手と再婚。もしくは、夜の誘い、夫に性病移された。浮気してる。夫有責で離婚だ。お腹の子は私が育てる。金は移動済み&慰謝料&養育費。不倫相手と再婚。嫁&不倫相手&お腹の子、不倫相手の子で、実の家族完成&養育費ゲット。なら行動の辻褄が合うような気もするが、いくらなんでもそれはないよね。やりたかっただけだよ。
やりたいだけなら、半年レスだったってのが引っかかる。理由があってレスなら、今回急にってのが？だし、理由がないなら、そんなやりたがりが半年レスにするか？さっきじいちゃんの墓参りしてきた。今ショッピングモールで嫁と別行動してる。タクランの件だけど、昼飯後にピル飲んでたから違うのは分かった。いつも同じ時間に毎日飲んでるから、妊娠はないっぽい。レスになったのは本当に急で俺も理由はわからない。また書き込むのがとびとびになるけどごめん。今日の18時には実家出る。あと、結婚前に、両親いないのかって質問あったと思うんだけど、親父と母は小さい時に離婚してて、親父に育てられたんだけど去年亡くなったんだ。実家にはばあちゃんしかいない。昼間は近くに住んでるおばが見てくれてる。再構築はもう無理だな。真男もおぶつ嫁も化け物だ。真男の詳細来たら、弁護士決めて話し合いして内容証明送りつけ、弁護士事務所で使い込み金の返還、慰謝料、離婚を素早く決めるべし、不定どもが目高にでパニックってるうちに、蹴りつけるべし。やっぱり弁護士入れた方がいいよね。弁護士って絡んだこともないし、知り合いもいないから無知なんだけど前払いなのかな。前払いだと正直きつい。再構築は悩んでるけど嫁と不倫相手の関係、あとホテヘルはなぜ行ったかで考え変わる気がする。お金はもし使い込んでても、また貯めればいいと思うけど、他の理由で俺がもうダメだと思ったら離婚する。後払いのところもあるから、何件か聞いたらいい。タクランの可能性がほぼなくなっただけでも、結構マシになったか？普通に、預金減ってんだけどなんでだかわかる？もう聞けないのかよ。ホテヘルと不倫の件があるから、いきなり聞いて警戒されたり、先手を打たれたりすると問題がある。その翌日、遅くなりました。大体はわかりました。話すと長くなってしまうんだが、ここで書いていいですか？どうぞ。ごめん、まだ嫁起きてるから簡単に書くね。去年11月に嫁仕事先で不倫男と出会う。今年1月付き合う。不倫男の友人がホテヘル稼げる云々。不倫男そっちに移る。嫁追いかける。その頃から不倫男に嫁から、生活費とかプレゼントとかで貯金から金を渡す。金は今年1月から5万、10万、30万と、何度か引き出されてて、3月に200万一気に引き出されてる。不倫男は20代前半独身。ホテヘル従業員。一人暮らしだけど生活費は嫁が出してるっぽい。嫁は俺のシフトに合わせて、朝10時から17時までホテヘル勤務、人妻系ではない。つまり貯金は嫁口座に移したわけではなく、不倫男への貢ぎ。借金は作ってなかった。何度か婦人科に行ってるところから、今時認知してる模様。焦りながら書いてるから、文章おかしかったらごめんなさい。もう離婚に動く。徹底的にやれ。使い込み回収。性病移されたことによる慰謝料、要診断書。不倫慰謝料。無断でホテヘルで働いてたことによる慰謝料。おそらく間は逃げるだろうな。若造だし、お一人に一括請求が現実的な気がす。おつ、残念ながら不良物件確定のようですね。その情報は更新所経由？更新所経由と以前働いてた会社のおばちゃん経由です。貯金は俺が確認しました。不倫男実家も掴んでます。誘導ありがとう。街頭のスレに行ってきます。おばちゃんにバレてるってバレバレだったんだな。そして一致はスレを移ります。監視スレから誘導されました。更新所に頼む前から、監視スレではお世話になりました。現在更新所他経由で嫁の不倫。夜の店勤務、貯金使い込み。そしてお礼の性病感染で、離婚しようと思っています。まだ弁護士にはお話ししていないので、盆が明けたら相談しに行く予定です。よろしくお願いします。やはりお嫁だったか。もう情け容赦なく叩き潰しちゃえ。はい、徹底的にやる予定です。俺が監視すれで皆さんから助言もらえてなかったら、なんだかんだと曖昧になって、何もわからないまま再構築してたかもしれません。皆さんのおかげです。本当に、焼肉をおごりたいぐらいです。弁護士相談は今日中にでもして。繋がったとこと、盆明けのアポ取った方が多少でも早くね。弁護士事務所いろいろ探してたんですが、盆休みで休暇のところが多いですね。さっき見つけた休みじゃないところもあったんですけど、女性弁護士さんでした。女性弁護士だと嫁の方も来そうな気がして怖いので、他当たってみます。女性、男性問わず、必要なのは離婚に強い弁護士かどうかってこと。女性弁護士でも一応名前ググってみたら？かえって同性の方が、情け容赦ないってこともあるから。何食わぬ顔で墓参りしてたのか。許せないな。内容証明義実家に送りつけるんでしょ。地獄見せねえとダメだわ。皆さんありがとうございます。先ほど弁護士の方と連絡取れました。URL 載せてくださった方感謝します。
電話したところ、受付の方しかいなくて、弁護士さんは事件で出かけてるとのことだったのですが、とりあえず全部話して、弁護士の方に伝えてほしいと言ったところ、4時間後に弁護士さん本人から連絡が来て、徹底的にやりましょうと心強いお言葉をいただけました。その方は女性なのですが、同性だからこそ許せないと言ってくださいました。事務所が遠いので、近くのカフェで明日夕方お話しする予定です。予定より早く動けそうです。ありがとうございます。おお頑張れー。証拠はあるから追い込むだけだね。あとは弁の指示通りにこなすだけだね。吐き出したくなっても遠慮せずにいつでも来いよ。ありがとう、本当にありがとう。久しぶりに酒飲んでるからかもしれないが、涙が出てくる。本当は一人で行動するのが怖くて、何もできないチキンだったんだ。今時気づいた時に、実はすぐにでも書き込みたくて頼りたくて。でも勇気なくて、幸せが崩れるんじゃないかって毎日ビクビクしてたんだ。もう余命の愛はないかと言われれば嘘になるけど、自分の幸せのために動くよ。明日弁護士に会うのにワクワクしてる。早く話したい。頑張ってくるよ。その二日後。おはようございます。弁護士と話をしてきたのと、嫁と違うことで喧嘩になって実家に帰られた。弁護士に、嫁の財布からキャッシュカードを取っても、夫婦間だから問題ない。それで文句を言うのがお門違いと言われ、今後のこともあるから仕事で使うからっていう理由で、取ってきた方がいいと言われました。昨日の夜に嫁が風呂入ってる間に、俺名義のもの全部財布から取って、自分のカバンに入れていたら、30分後に嫁からカード知らない?と言われたので、風呂入ってる間に取ったよ、仕事で使うから。と言ったら、鬼の形相で返せと言われ奪われそうになった。一日仕事で使うだけだから今日返すと言っても、叫ぶしよくわからない理由ばかり述べるので、なんでだ?と追求しても理由言わない。その後もう実家帰る。と言って荷物持って出て行った。弁護士の言った通りの行動したからすごいと思った。それが4時間前まであったから、弁護士の予想では、今日ずっと嫁の親から電話かかってきそうだけど、取らない方向で行きます。今日からバタバタするので少し寝ます。少しの報告でごめんなさい。お疲れ。お嫁は実家に帰ってると考えてる?間のとこに行ったのでは?そりゃあの残高は知られたくないだろう。っていうか生活できるんかな。ありがとうございます。不倫相手のところに行くことも予想済みなので、更新所の方が追いかけてます。さっきパンを買うためにコンビニに行ったのですが、残高が1万になっていました。2万引き落としてますね。俺の食費がやばそうです。あと10日で給料日なので、それまでならなんとかいけそうですが、ガソリン代とか入れると厳しそうです。ちょっと寝て、また起きたら更新所から連絡入ってると思うので、報告します。頑張れ。俺は応援してるよ。口座抑えろって、暗証も変えろよ。それから3日後。こんにちは、762です。明日夜22時頃、不倫相手の家に俺、嫁親、不倫相手親、弁護士さんで突する運びとなりました。おつ、いよいよだな。念のために今のうちに、トリップつけておいた方が良くないか?そういえば、ずっと762と名前のところに書いているんですが、何か他の名前にした方が良さそうですかね。何がいいかな?金次郎。金次郎ま。不倫相手親には、先週弁護士さんからお手紙が発送されました。で、同じ市内だったこともあって、翌日には届いたみたいで、すぐに弁護士さんに連絡が入ったみたいです。不倫相手に知られないよう、内容も細かく書いたわけではなく、連絡してくださいみたいな感じで、詳しい内容は直接会ってお話ししましょうということで、昨日の夕方頃に突親と不倫相手親と俺と弁護士さんで、弁護士事務所でお話ししました。嫁親には俺から直接連絡した次第です。お互い不倫相手と嫁に話をしない約束で、明日の夜集まって突します。嫁は家を出て行ってから一度実家に寄ったのですが、すぐに不倫相手の家に行って、そのまま一緒に出勤してました。その後も一緒にいます。コテはそのままでも構わないけど、トリップはなりすまし防止につけた方がいいよ。コンジ系の名前は?あ、でもコンジにします。わかりやすいですね。制裁内容はもう決まってるのかな?準備万端整ってる?弁護士事務所で話した内容としては、以前書いた不倫内容すべてお話しさせていただきました。額を細かくは書けないのですが、俺から嫁に不倫に対する慰謝料プラス、病気への慰謝料、プラス貯金使い込み半額で計800ちょっと。不倫相手に対しては不倫に対する慰謝料、プラス貯金使い込み半額で計1000ちょっと。こちらとしては、裁判持ち込み可能であることは伝えてますが、不倫相手の父親が童話の犬さんだったことと、奥さんが専業主婦で何かの会の役職のようで裁判はなしの方向になりました。あと、その時に知ったのですが、
いいところの大学に行っていたみたいでまだ学生で、バイトは以前いた店と伝えており、親御さんから毎月仕送りを15万ほどもらっていたみたいです。不倫相手親は一括で立て替え予定。嫁親は自分で払わせるとのことで終わりました。とりあえずは現場で直接話をしてからとはなりますが、離婚はもう決めています。とりあえず真男の分は回収見込みが立ってよかったな。不倫相手の慰謝料は見込みできましたが、嫁はまだわからないですね。実は今、嫁の知らない俺の友人がホテヘルに向かってます。本番行為ありなのかで、また慰謝料も変わってくるみたいです。録音もするようなのであとは報告待ちです。真男は、黒服か配送かスカウトのどれかじゃないかな。嫁は真男の紹介で出り始めてるから、真男にはそのバッグも入ってんだろうな。誰かも書いてるが、親が払うし痛みゼロだな。真男の制裁は親次第になっちゃったな。デリの本番って、追加の金払っての交渉と、流れでやらせてくれる人がいるけど、その友人は前者は金持たせとけばいいだけだが、後者にも対応できるような人なのか？一応後払いにはなりますがそれも予定済みです。追加金額もお支払いするとは伝えていますが、それに乗るかで変わると思います。ただ乗せるだけ乗せて、やるかはわからないと言っていました。不倫相手への制裁は俺も痛手がないので悔しいです。ただ、まだ内密にしてほしいとは、一切聞いておりません。友人に性病伝染のか。そのホテヘルに行った友人、自称風俗マスターなのですが、そいつによるとデリとホテで、本番拒否されたことはないらしいです。多分金払わなくてもできるよと言ってました。今じゃ若い子でも普通にできるみたいですね。一応やるとしたらゴムつけるけど、やらないかもしれないし、その時にならないとわからないみたいです。さっきついたみたいです。今時はゴムつけても映るんじゃなかったっけ？大丈夫か友人。映るみたいですね。多分そこも考えて行動するとは思いますが、ただこの間風俗行って、グラミジア映されたばかりみたいなので、そっちの方が気になる。真男父が童話関係なら、真男父がデリのオーナーだろうな。童話なら話し合いが解決したら、金輪際関わるなよ。童話の犬っておまわりさんじゃないのか？おまわりさんなら童話じゃなくて童謡だけどな。まあ、警察関係者なら身内の問題行動は致命傷だから。まあ親の定年までは真男に行動の自由はないな。ある意味、金払って済ますより地獄かも。ごめんなさい、友人と会ってたので書き込みできませんでした。童話じゃなくて童謡ですね。おまわりさんです。嫁本番やるやつでした。入れていい？って言ったらすぐに、また来てくれるならいいようだそうです。愛も冷めました。なんで俺こんな女に本気で惚れてたんだろ。自分でも嫌になってくるよ。それで吹っ切ればいいんだよ。もうお嫁は、人の皮をかぶったクソだから、そう思って相手して絞れるだけ絞り取ってやれ。真男は嫁に本気ではないと思う。おそらくセフレ兼金づる。嫁もまた真男には本気ではないような気がする。本気じゃないんですかね。ちょっと嫁に対しての気持ちがわからなくなってきた。それならより一層、不倫相手をめちゃくちゃにしてやりたい。さっき嫁の義兄さんから電話かかってきたよ。状況はここを見てくれと言ってこのスレ教えました。嘘はついてないしこれでわかってくれるなら本望だ。義親さんも義兄さんもすごくいい人で、親のいない俺のこと、息子や弟みたいに接してくれたんだよ。だから余計に辛い。本気じゃないとか。そういう次元ではないと思うよ。もうお前が愛した嫁は死んだと思った方がいい。昔親父がさ、男の浮気は浮気だが、女の浮気は本気なんだって言ってたことがあるんだよね。それを今ふと思い出したよ。心のどこかで、本気じゃないのかもしれないとか考えてしまってる。男の俺には女の気持ちなんてわからないし、本当はどうなんだろうって知りたい。男女関係ないと思うけどな。もう男の言いなりで、風俗やって性病もらって旦那に移すぐらいだから。そのお嫁の気持ちを知ってどうすんの？事実を知ってもっとへこむだろうから。知らぬが仏だぞ。ごめん、どうかしてたわ。ずっとこの数日間気持ち押し殺してたから、頭おかしくなったのかも。冷静に考えたらそうだよね。カツ入れてくれてありがとう。もう今はお嫁と真男への制裁を楽しみにして、ワクテ化するように気持ちをシフトしてみるといいぞ。情を挟む余地など全くなし。頑張れよ。そしてその翌日。昼休憩中。仕事終わったらそのまま集合場所に行ってくるよ。久しぶりに勝負パンツ履いた。うまくいけばいいけどそんな甘くないよね。頑張ってくる。あのテンプレみたいなのはどこにあるんだっけ？嫁の言い訳みたいなの。あれメモ帳にコピーして覚えなきゃいけない。ああドキドキする。まだ9時間も後なのに。なぜに勝負パンツ？今時は今頃集合場所に向かってる頃か。
修羅場の後に現れて、淡々と報告を始めたら釣り作家と思っていいよ。だとしても全力で釣られるよ俺は。え？いつの間にかネタになってるの俺？さっき合流して、今みんなで不倫相手のアパートの近くの駐車場にみんなで待機してるよ。あとは時間来るの待つだけ。コピーは大体覚えました。多分話はすぐには終わらない気がする。だけど話し合い終わって家に帰ったら、報告するつもりだよ。あと、義兄も来てます。忌憚板で一部の人にネタ扱いされない方が珍しいから気にすんな。その翌日。やっと家帰ってきたよ。精神的に来るかと思ったけど、予想以上に嫁と不倫相手が暴れすぎて、俺の体力もみんなの体力も限界に近かった。嫁の爪についてたチェーンみたいなのに引っかかれて、耳から鼻にかけて切り傷できたし、今日仕事休みで本当に良かった。起きたら報告するね。正直セリフとか全部覚えてないんだけど、会話内容を覚えてる限り書くつもりなので、少々お待ちください、寝ます。おつ、大変だったな。地獄送りにはできたんだな。疲れからか長時間寝てました。報告します不倫相手は、イゴマ男とさせていただきます。フェイク入れると、話がごちゃごちゃになりそうな気がするから、書きません。文才能力内に等しいから、読みにくかったらごめんなさい。出てきた言葉をそのまま書くので、後出しもあるかもしれない。20時半頃皆さんと合流しました。ファミレスから嫁父の大きめの車にみんな移って、真男のアパートの近くの駐車場に移動しつつ、話し合い、真男の母親が合鍵を持っていたことから、チャイムなしで鍵開けていこうとなりました。21時過ぎ頃に嫁と真男がアパート到着したようで、電気がつきました。行きましょうと言われ皆一斉に向かいました。アパートは階段のみなので、音を立てずに皆さん静かに上がって玄関前到着。真男の母親が深いため息をした後、ゆっくり鍵を差し込んでカチャッとなったところで、すぐに真男の父親がドアをバーン、と開けた。逃げられないよう真男の母と父の美咲に家に入った。外でも、蹴って声が聞こえてたけど、真男が、親父、みたいなこと言ってて、特に逃げる様子もないようだったので、30秒ほどしてから俺、嫁両親、嫁兄、弁で入った。そしたら俺の顔見て嫁が、なんで、と、大きい声で言った後、ずっとなんでなんでを連呼してた。俺ね、あの言い訳コピー覚えて、すごくクールに、しかも笑顔で対応しようって意気込んでたんだよ。なのにその場見た瞬間固まっちゃって動けなかった。違う違う、この人は後輩で、とかなんとか言ってたけど、嫁の顔見たまま固まってたから、ベンが、コンジさん、とりあえず靴脱いで座りましょう、と体支えられながら中に入っていったと思う。正直このあたりは記憶が飛び飛びです。今思えばなんてチキンなんだろうって、かっこ悪すぎて恥ずかしい。ここで戦ってきた先輩方のように、言葉もかっこよくとか念入りに頭で考えてたのに、結局俺の弁と真男の父親ばかりが活躍するみたいな形になったんだけど、一番記憶に残ったのは嫁と真男の暴れっぷりだった。嫁すっごい派手な服装で。もう30超えてるんだよ。それなのにキャバ嬢みたいな、胸めっちゃ開けた服着てて、しかも髪の毛も黒髪だったのに、金髪に近い色に染めてて挙句巻いてた。化粧も派手で、奥舞台だったはずが、すごく幅の広い二重なってて、光の加減でキラキラしてたから、何かテープみたいなものをつけてたんだと思う。俺ベンがとりあえず座りましょうかって言ったので、みんな座ったんだけど、嫁一人よくわからない中途半端な格好になってた。嫁と真男以外はみんな事情知ってるから、落ち着いていたけど嫁と真男はずっと言い訳してた。最初は、後輩と先輩の間柄。幼馴染。古くからの親友。前の職場で仲良くなった。と言ってることがだんだんおかしくなってて、嫁と真男だけが喋ってる感じになってた。その時にやっと体の緊張っていうのが取れてきて、俺から嫁に声かけた。嫁、離婚しよう。まだ嫁も真男も何か言い合ってたけど、それ言った瞬間時が止まったみたいに、一瞬静かになった後。なんで？私何もしてないし、何かした？あなたがカード勝手に取るから、怒って出て行っただけ。今日帰るつもりだった。この人とは何でもないし、ただ実家に居づらかったから、止めてもらっていただけ。本当に何もない？ごめんこの言葉しか思い出せない。嫁だけで多分5分ぐらい俺に向けて喋ってたけど、ほとんど忘れてしまった。それよりもその時の嫁の声が俺の嫌いなトーンなのが、すごくイライラさせてた。なんていうのかな。女性ってテンション高い時とか、ヒステリックになった時とか、芸能人見た時に、キャー、みたいな声あるでしょ？やたら甲高い声っていうのかな。あの声が昔からすごく苦手で、それも付き合う前から嫁に伝えてたんだけど、まさにその声で延々と言い訳してたから、抑えきれないぐらいイライラした。
俺めったに怒ることないんだけど、その時ばかりは抑えられなくて。嫁の声がうるさすぎて全く内容が頭に入らない。ってすごい真顔で言ってしまった。そしたら嫁黙ったんだけど、その後ま男が辻褄の合わない話ばかりしていた。嫁さんとは何もない?止めてただけだ。俺は学生だからそんな遊ぶ時間ない。俺は警察の息子だからそんなことするわけがない。の後に、そんなにも嫁さんのこと信用できないんだったら、離婚したらいいじゃないですか?嫁さんがかわいそうです。嫁さんのことを大事にできない男は、信用できないですよ。俺だったら幸せにできるかもね。ちょっと笑いながら。不法侵入になるから、俺が被害届出せば捕まりますよ。慰謝料払ってください。とか言ってた。それに合わせるように嫁も、プライバシーの侵害とか精神的屈辱で慰謝料、って言ってた。しかも二人で笑ってた。もう言葉も出なくて、嫁とも男の顔見ながら唖然としてたら、弁が無表情で喋り出した。あなたたちが、半年以上も前からお付き合いされていたこと。真男さんに何度もお金を渡していたこと。そしてお二人で夜の店で働いていたこと。すべて興信所を通して調べておりますし。あなたたちのご両親、そして嫁兄さん、そして俺さんもすべて知っています。知っている上でここに来ました。と言った後、証拠書類と俺のサイン済み離婚届と、慰謝料に関する手続きの書類とかを一枚ずつ出してた。そしたら出してる途中で嫁がテーブルに置かれた。書類全部両手でバーッと勢いよくぐちゃぐちゃにして、それを俺たちに投げた後、テーブルの上に乗って俺の顔にビンタした。ビンタじゃないかも、グーかも。よく覚えてない。それを3、4回されて、耳から鼻にかけて2箇所切り傷ができた。嫁兄さんが嫁を強制的に押さえつけてやめたけど、もう嫁何言ってるのかわかんなかった。これが発狂っていうやつか。とか思ってた。その時に真男が喋り出した。真男との幸せを潰しやがって。という感じかな、シエン。だから何?俺は警察の息子だよ。俺何もないよね。だってこいつから誘ってきたんだし。付き合った当初なんて結婚してたこと知らなかったし。付き合って1週間ぐらいしてから、結婚してること聞いたけど。こいつはすぐ離婚するからとか、金はあるからとかなんとかかんとか。って言ってる途中に嫁がまた発狂して真男を殴ってた。それに対して真男も嫁を止めようと思ったのか。首絞めるみたいな形になってて。みんなも俺も一斉に二人を取り押さえてた。押さえつけても二人とも暴れるし。嫁も真男も、お前マジで殺す、とか。死ね、とか言い合ってて手足バタバタするし。真男の肘が俺の顔にヒットして、一時俺うずくまってたしで悲惨だった。この暴れっぷりだけでも1時間以上は続いてた。落ち着いたところでベンが話し出したんだけど、真男が、でも俺は警察の息子で、をずっと繰り返してたところで、真男の父親が、警察の息子がなんだ?お前はもう俺の息子じゃないし、恥をかかされてこっちが迷惑だ。夜の店で働いてるなんて言語道断。大学もまともに行かずに遊びほうけているやつと、親子関係を続ける気はなし。真男の母親とも話し合ったがもう仕送りはしない。援助もしない。お前が俺さんに払う慰謝料を立て替えるつもりだったがもうしない。お前は死ぬ気で働いて返せ。大学費用も出す気はない。卒業したいのならお前が学費を出せ。って言ってた。それ聞いて真男の顔がすごい顔になりながら嫁に、お前のせいでとか発狂しながら、殴りかかろうとしてまたみんなで止めた。それも30分以上続いた。30分以上暴れた後落ち着いたというか、真男の父親が真男を押さえつけたままになってて、嫁は嫁兄に押さえつけられてる状態になった。発狂はずっとしてたけど、弁が慰謝料の細かい話をしだして、慰謝料の額と接近禁止のことと離婚のことを言ってから、嫁から移された性病のことを言い出したら嫁が、半年以上もしてないのに移るわけないじゃない、とか言ってたんだけど弁が、この性病は感染しても痒みや痛みは伴わないし、目に見えてイボになるのは2ヶ月から1年の間です。と言った瞬間真男が嫁に対して、お前やっぱりうんたらかんたら、と叫んでた。なんか最近真男のあれに、小さいイボみたいなのができてたみたいで、病院に行こうかと思ってたところだったらしい。結局嫁が根治で治療してたこともバレたし、俺や真男に移したことも、ダラダラと言い訳してたけど最終的には認めた。そして夜の店で本番してるんじゃないのかとか、真男に言われてたけど、嫁が一度もしたことない、って言ってたんだけど、俺友人からもらったやつ流したらやってたこと認めた。理由は次また本指名で来てくれるかもしれないし、やった方が早いしお金になるからということだった。よくまとめサイトとかで、親が号泣とかそういうの見るけど、事前に話してたからか、誰一人泣いてる人なんていなかった。支援、お仏もクソマーホすぎてなんかもうね。
次にお金の使い込みに対して、ベンがいろいろ言ってたんだけど、嫁は最初は、生活費とか欲しいものがあってとか言ってたけど、真男が真男父親に殴られながら、正直に言え、と言われて全部喋った。最初は家賃滞納してて、まとめて払わなきゃいけない状態の時に10万借りて、返す予定だったんだけど、嫁の方から返さなくていい？私はお金あるからとか言いながら、毎月に30万渡してて3月には車も買ってもらったと。夜の店で働いてからは、夜の店で働いた分のお金は、今後の私たちのためにとか言って真男に全部貢いだ上に、今年度から減額された俺の小遣いで、余った分を真男に貢いでた。嫁ここで泣き出して、だって結婚しようって言ったじゃない、って言ってたけど、真男が、こんな金銭感覚もない汚らしい女と、結婚なんてしない、って言い出したことで嫁兄の腕が緩くなった。瞬間飛び出して真男に襲いかかって、またみんなで取り押さえ。もう疲れた。結局また1時間ぐらいこんな状態が続いて、疲れからかここから俺の記憶はほぼない。いつの間にか弁と真男の父親がまとめてたみたいで、後日弁護士事務所で再度話し合うことになった。嫁は多分嫁の両親に連れられたと思う。真男一家はあのアパートにいたままかと。ただ真男の父親は朝から仕事って言ってたから、帰ったかもしれない。俺は弁護士と少しだけ外で喋って帰ってきた。次会うのは今週土曜日の昼です。結局終わってはいないし、ダラダラになってしまったけど、今回こんな感じになりました。もっと詳しく書いた方が読みやすいと思うんだけど、もう本当に記憶が曖昧で、抜けてるところとかいっぱいあるかもしれない。まあ感動コースか。地獄に落とせそうな感じでよかった。決着はまだだが、ほぼ落ちるとこに落とせそうだな。スマホに戻りました。パソコンは詳しくないからやりにくいね。嫁はずっと離婚しないって言ってた。拉致が開かないのと、俺が憔悴しきってたのもあって、後日ってことになりました。寝てる間に、嫁からの着信とメールがたくさんあって充電切れてた。こんな着信の数もメールの数も生まれて初めてだ。これを受理メールって言うんかな？ちなみにどんな内容？メールの半分はまだ読めてないんだけど、一番長文になってるのは、電話取ってください。あたし間違ってた。本当に愛してるのはこうちゃんだけだよ。これは本当だよ。だから電話取って。本当なんだよ。あの男に騙された私も悪いけど、本当は後でお金を返してもらって、こうちゃんとのベビちゃんのために、使おうと思ってたんだよ。夜の店で働いてたのも、こうちゃんと私の将来のためだよ。もう私のこと嫌いになった？あんなに愛し合ってたのに、最近恋してなかったから調べてたの？私は寂しかったんだよ。なんでこうちゃんは分かってくれないの？こうちゃんは私の気持ち分かってた？分かってないでしょ？ずっとずっと私はこうちゃんだけのものだよ。だから私ずっと仕事も頑張ってきたんだよ。家事も手伝ってもらったりしてたけど、私なりに頑張ってきたんだよ。ムカついてるかもしれないけど、こうちゃんがこんなことする人だと思わなかったから、私もショックだよ。でもそれでも大好きだよ。もう二度としないし、これからは子供作って幸せになろ。あとは、そういえば結婚式できてなかったよね。私もっと頑張るから近いうちに結婚式あげよ。実はね、今こうちゃんとのベビちゃんのこと考えてたんだよ。多分ね、すごく可愛いと思う。女の子だったらこうちゃんに似てるかな？今ね、昔使ってたミシンで、ベビちゃんの靴下作ろうと思って。また夜電話するから撮ってね。うわぁ。ツッコミどころ満載というか、ツッコミどころしかないメールだな。俺が今時の立場でそんなん見たら、スマホ叩き割って慰謝料に弁償代プラスしそうだわ。64で弁が出した接近禁止は誰が誰への接近禁止なの？接近禁止は嫁が俺に対してです。真男が嫁に会おうがもう別にいいので、また今電話かかってきました。これって着信拒否したらダメなのかな？証拠取れなくなるとかある？なんかここまでバカだと、伝説の92脳も混ざってそうじゃないか。離婚したら慰謝料は男が女に払うもの、とか言い出しそう。接近禁止破りの証拠貯めるために、着拒はしないでそのまま弁に見せるよろし。慰謝料払いは昨日ずっと言ってました。慰謝料の話してた時に離婚するときは、不倫してようが妻に慰謝料払うのは普通、倍払えと言われてました。誰も何も言わなかったので、え？そうなの？って思ってたんですが、終わってから外に出たときに、弁護士から払わなくていいと言われたので安心しました。脳みそが耳から出てますな。有責配偶者のお前が払うんだよバカと、言ってやればよかったのにね。マジで伝説の92だった。不倫、夜の店。使い込み、障害、伝説の92、5項揃った。性病と不妊も追加してください。嫁本当に普通すぎるぐらい普通なんだよ。
見た目も普通性格も普通、と思ってた。A 型だから気を使ってくれるし掃除もきちんとするし。と言っても自分の行動範囲だけど、B 型の俺の方が、周りから見てもおかしいって感じに言われてたから。あのケバくなった嫁見て俺の方が頭おかしくなった。しかもあんなに発狂したところ今までに一度もないし、俺に襲いかかってきたこともなかったのに。人ってあんなにも変わるものなのか？未だに信じられない。化け物みたいだった、本当に。今もメール来たけど、谷間見せた上目遣いのドアップ顔写メ送ってきて、画像にラブって書いてる。ケバいのは変わったけど、付き合ってすぐぐらいの嫁と全く同じことしてる。伝説の92を読んできました。最初から何言ってるかわからなかったですが、イライラしました。でも何も言えねえくせにのところは、昨日同じこと言われたのでビクッとしました。女性恐怖症になりそうだ。すまん、余計なこと教えて、トラウマ刺激してしまったか。いや、あの方と同じレベルの女を、嫁として迎えた自分が情けない。とても勉強になりました。ただ当分恋愛はいいかな。さっきから着信とメールがずっと来て、まともにスマホを見れない。マナーにしてるんですが、5コール後ぐらいに留守番電話になるから。もうすでに留守番電話だけで10件超えてる。あと診断書取った方がいいんですかね。明日は仕事なので行けないんですが、金曜日行ってきます。ただ全財産もう5000円少ししかないんだけど、足りるのかな。次は伝説の922を読んでみたら、トラウマ克服できて笑えるから。伝説の922ですか、見てきます。お嫁が夜の店で稼いだ金って世帯収入だよね。これも離婚時には合算して貢献度に応じて折半するの？そこ忘れてたな。そこも便に聞いた方が良さげ。ごめんなさい、伝説の922の内容が、かなり長くて今までかかってしまいました。なかなか笑えました。女性っていうのは一部ではあるんでしょうが、理解力が乏しいですね。診断書は病院によって値段違うんですね。もらったことなかったんで、教えてくださり感謝します。25日給料日なのですが、食費もまともにないので嫁兄に連絡してみます。嫁実家に電話すると嫁が出そうで怖いので、あとも男からの肘アタックなのですが、口の左側に当たって頬肉噛んでしまったのと、内出血で青くなってます。声ではなく暴れてる最中なのですが、これって診断書意味あるんですか？嫁の攻撃は分かってやったので、出せるのはわかるんですが。大丈夫だよ。まあ、男はすぐに嘘をつく人間みたいだし、あなたに殴られたなんていう弱い事が出るかもしれん。暴力受けたのは事実だし、診断書取って有利になることはあれふりはないよ。証人が数名いるなら立証できるから全然いけるよ。ありがとうございます。金曜日診断書取りに行けそうです。嫁兄に電話したらそのことで父親と話してたみたいで、10万包んでくれてるみたいです。今から会いに行ってきます。今のうちに写真も撮っとけ。ここの意見は参考程度にして、弁護士と相談しながら動いた方がいいよ。さっきお金もらってきました。今帰り道なんですが救急行った方が良さそうですね。カメラはスマホでもいいですか？新聞撮ってないので一緒に写るのは難しいです。とりあえず今から家の近くの総合病院行ってきます。あのさ、こうちゃんってバラしちゃっていいの？フェイクなしって言っちゃってるし。生まれて今まで、こうちゃんってのは、俺でも3人いるが、特定できないでしょう。第三者行為なら病院が写真撮るんじゃないか。今病院着きました。おじいちゃんおばあちゃんがかなり多いので、待ち時間ありそうです。診察する前に、一度看護師さんが話を聞きに来るみたいなので、その時に写真のこと聞いてみます。嫁のことはもう化け物としか思ってません。あんな嫁と結婚したことに後悔してる。嫁からの呼び名が出たので、びっくりしましたがメールですね。これは俺のミスですが大丈夫です。素直に病院行ってくれて、ほっとしたよ。医師には、離婚云々の話はしなくていいぞ。ただ、淡々と、いつどこで誰と誰にどうやってやられて、こことここが痛い、流血、内出血している、などなど、ってな感じで申告しておけ。そういや、受賞したことについて、今時の弁は何もアドバイスなかったのか？はい、いつどこで誰にと言ってみます。弁護士さんは特に何も言わなかったですが、病院には行ってくださいと言ってました。相手の親が警察というのもあって、いろいろ考えてるみたいです。あの時点で、特に内密にしてほしいとは聞いていなかったので、被害届を出すか出さないかでも変わるみたいで、もしかしたら、騒いでいただけという認識なのかもしれませんが。やれることは、全部やっておきましょう。不妊、不倫、性病、夜の店、暴力、泥棒、ジュリメール。92、家事放棄、キス。まあ、感動は、今時嫁本人のことじゃないから別にするとして、今後考えられるのはストーカー、メンヘラか。あと1班で数え100万くるな。
すげえ、もう魔界の住人じゃん。今診察終わって薬待ちです。写真は先生がカメラ持ってきて撮ってくれました。明日仕事終わってから、診断書と一緒にもらうことになりました。今どこにいるの？って入ってるんですけど家に帰るのが怖いです。待ち伏せ？ビジホとかに逃げた方が良くないかな。うへや、お仏親はちゃんと管理してねえのかよ。逃げろ。接触するのはやめた方がいい。嫁実家に電話したら出ませんでした。多分寝てるんだと思います。1階のリビングに固定電話があって、扉挟んで2階に寝てるので、気づいてないのかもしれません。ということは嫁実家にいないってことですよね。嫁兄に電話したんですが、気づかないのか寝てるのか出ません。一応メールはしました。接触して嫁がわざと怪我して、DV だとかでっち上げられる可能性だってあるぞ。それと常に IC レコーダーなどは、携帯した方がいいぞ。俺の家には固定電話ないです。IC レコーダー持ってない。やばそうだったらスマホのマイク機能で録音します。どうしよう電車ないし近くに満喫とかない？ちょっと公園にいます。家に帰ったらお嫁が貞子針に待ち構えてるぞ。鍵はお嫁持ってるのか？鍵持ってます。入られてるかもですね。鍵変えとけばよかった。こんな心臓の動機早いの久しぶりだ。近くのタクシー屋の電話番号ググって、迎えに来てもらってビジホか満喫行け。ストーカーが発動したな。七面ヘラも同時覚醒か。厄介な物件だな。大通り出てタクシー探します。金はあるよね。タクシー呼んでホテル避難がいいよ。朝になったらギオや、義兄に徹底的な監視を依頼。鍵交換はすぐにやって。姉兄から電話ありました。風呂入ってたみたいです。すぐに家に向かってくれるみたいです。嫁兄のことかな。いずれにしろ管理が甘すぎる。徹底監視にしないといかん物件って、よく言っとかないと。ごめんなさい焦って嫁兄を姉兄と書いてしまった。遅くまでありがとう。最初からみんなには助けられっぱなしだ。とりあえず連絡来るまでコンビニで立ち読みしとく。嫁の待ち伏せ怖すぎる。これすでに籠城中なら、嫁兄や嫁家族来ても、内側から鍵かけられたらアウトやん。嫁家族が合鍵持ってないだろうし。どうやって追い出す？というか家から引きずり出すんだよ。確かにその通りですね。さっき嫁からご飯作って先寝るようとメール来ました。もうすぐ帰るから駐車場で待っててと、送った方がいいですか？あと10分ぐらいで嫁兄着くみたいです。送っちゃいました。鍵開けといてだけの方が良くない？嫁兄さん来るまで行ったんなら、それ見たら立てこもるかも。あ、そうか、それ送ります。接触禁止や物件だから、弁護士にも電話かな。なんなのこのクソ女。接触禁止令出てんのにいるんなら、警察に不法侵入で持ってってもらったら？今嫁兄から電話来ました。嫁が裸にエプロンつけてたみたいです。電話の奥で泣いてる声聞こえたので、多分殴られたのかも。あと俺の好きなカレー作ってたみたいで、家の中がカレーの匂いで充満してるみたい。今日は嫁兄の家に連れて帰るみたいです。今から帰ります。心配かけてごめんなさい。弁護士にはすでに PC アドレスの方に、嫁からのメールとともに状況を送っておきました。昼休憩の時に電話してみます。今後のことを考えて、ウィークリーマンション借りて解決するまで避難。あ、金がないんだ。そうなんです金が。一応鍵は明日帰ってから変えてもらいます。さすがに怖くなってきたので。貴重品がなくなってないか確認しろよ。夜中にカレーって、時間の感覚がなくなってんのかね？ここ見る前に家着いてしまった。すごくカレー臭い。ファブリーズしておきます。あと貴重品は大丈夫そうです。嫁兄が確認したみたい。多分タクシーで来たんじゃないかなと思います。お金は持ってると思うんで、カレーの匂い嗅いだらお腹空いてきた。そういえば今日何も食べてない。先に寝るようじゃないやん。裸エプロンって。マジでおつ。なんか食べれそうなら食べてな。嫁のカレーうまいから食べたいんだけど、食べたら負ける気がするからカップラーメン食べる。障害の件も弁護士に聞いてみるね。何入ってるかわからないからやめとけ。病んでるなんてレベルじゃねえな。どうやったらそんなクズが育つのか、不思議でならんわ。ああ、カップラーメン3分待ってる間に寝てしまった。麺がすごいことになってる。皆さんありがとう。でも皆さんから助言とかなかったら、本当に俺ここまでできてないんだよ。今時発覚して2週間してから、監視スレで書き込んだけど、スルーされるだろうなって思ってたら、皆さん優しくいろいろ教えてくれてさ、俺一人で挙動不審だったし無知だったのに、カツ入れてくれたり慰めてくれたり、味方になってくれたんだ。親父やお袋いないから、どこかで親みたいに思ってしまって、甘えてたかもしれない。でも本当にありがとう。多分聞かずに家帰ってたら嫁に捕まってたと思う。
ちょっと汗臭いしシャワー浴びて寝るね。ラーメンは、もう捨てます。この状況下で裸エプロンという、斜め上の発想に吹き出したわ。ちょっと情報整理したくて、監視すれ見に行ったんだが、最初の頃は根治ししょぼい感じだったんだな。こっちは結果知ってるからってのもあるけど、間抜けさに笑っちまったよ。今弁護士と電話で話しました。傷害と接近禁止は慰謝料上乗せで、土曜日に書類内容変更で話するみたいです。あと、真男から受けた傷も上乗せできるそうです。多分受けた傷のことで、被害届出すかという話をちらつかせたら、あちらの方から、上乗せ話を持ちかけてくるだろうということです。嫁の夜の店勤務の時の給与なんですが、財産分与にうちに入るか、何かでややこしい話になったんですが、ちょっとよくわからなかったので、土曜日早めに行ってもう一度聞いておきます。監視スレの方見てしまったのですね。いや本当に挙動不審で無知なやつなんで、しょぼいオーラ全開です。財産分与のうちに入るんだろう、けれど売春の金欲しいか？使い込まれた分返してもらえばいいだろ。欲しいとか欲しくないとか、そういう話じゃないでしょ。弁にとっては上乗せできるものは上乗せする。だってそれがお仕事だもの。弁がそう進めてくるのは当たり前だよ。上乗せできるものは全て上乗せにしたいとは、弁護士さんに伝えました。なんか俺すごく金の亡者みたいになってしまってる。弁護士さんに聞かれてないかな。そういえば今日朝起きてから、俺何書いたっけと思って、今まで書き込んだ自分のレスを、パソコンのメモ帳に全部コピーしてて、保存してたのを見てたんだけど、結婚6年とか書いてた。付き合ってから結婚まで6年だけど、結婚してからはまだ1年半しか経ってない。結婚生活長くて子供いたりしたら、もっと大変なことになってたのかもしれないって考えたら、吐きそうになった。いい加減このチキンな性格直したい。1年半で男作って売春する嫁ってすごいな。付き合い長かったし、同棲した期間も4年と長かったから、嫁からしたら、つまらない男になってたのかもしれない。俺も同棲する時に転がり込んだような感じだったから、せめてと思って今までも家事率先して手伝ってきたり、レスにならないように、頑張ってきたつもりだったんだけど、嫁によく、つもりじゃ意味がないんだよとか言われて、へこんでた。結局惚れた弱みもあるから、言われたことは全部やってきたけど、俺が不甲斐なかったんだと思う。今思えば嫁に対して、申し訳ないことしたなと思えてきた。仕事戻るね。終わったら鍵屋と大家に連絡して病院行ってきます。なんで弱気になってるんだ？全然不甲斐なくねえぞ。不倫の代償は金しかないから、取れるだけ取っていいよ。気のせいだ。そこまでやられてお前が申し訳なく思うなんて、病み始めてるぞ。鬱にならないように気をつけねば。今仕事終わった。今から鍵屋と大家に連絡しながら病院行ってきます。仕事中姉兄からメール来てて、実家に嫁を置いておくと、親が緩いからすぐ抜け出すっていうので、嫁に遺産家に当分いるみたいです。自営業羨ましい。みんな応援してくれてありがとう。もう何回応援してもらっただろ。すぐへこたれる癖出さないようにしないといけないね。コーヒー飲みながら目頭熱くなってしまった。んなことより、証拠きっちり取ってこい。ネタとは思っとらんから、認定中のことは無視しとけ。そうなんだね。ネタ扱いする人ってやっぱりいるんだ。なんか寂しくなるね。俺もみんなのこと心の底から信頼してるし大好きだ。こんなヘタレ男だけどごめんなさい。証拠きっちり取るよ。あと接触禁止は、土曜日に弁護士さんから話してくれるみたい。被害届とかはまだ出さないでいいって言われました。ただまた同じようなことがあれば、ストーカー事件として、動いてもらうかもしれないって。その時は玄関内から外に向けて、警察からカメラ設置してもらうことになるみたい。鍵は大家さんが病院行ってる間に手配してくれるって。おじいちゃん大家さんだけどすごく優しいんだよね。周りに迷惑かけすぎて、申し訳ないんだけど本当に助かる。病院行ってきます。頼ることが迷惑だと思ってるのは根治だけだ。大家のじっちゃんにしろ。逆に根治に遠慮されたら悲しくなると思うぞ。その分何かあった時に、根治が手助けしてあげなさいな。家帰ったらソファで爆睡してしまった。鍵も変えたし診断書も写真ももらってきたよ。嫁からはメールとかは来るけど、特に家に来たりはしてないから大丈夫。しかしジムさん大変だな。俺一人で被害者ずらしてたけど、そんな奥さんだったら耐えられない。そして高級羨ましいオズ。根治オズ。人生左右する修羅場の真っ最中に訪れた、貴重な束の間の平穏だ。嵐の前の静けさかもしれない。今の状態で、普段通り仕事するのだって楽じゃないだろうし、休めるうちに休んでおけよ。ここへの報告だって義務じゃないからな。疲れているなら休息を優先したっていい。442さんありがとう。ゆっくりさせてもらうよ。でもかなり寝ちゃったから朝まで寝れなさそうだな。
有給一応あるのはあるけど、取らせてもらえないんだよね。飲食だし人手不足だし。ふと思ったけど俺のとこみたいに、クソみたいな収入でも不倫する嫁はいるし、ジムさんみたいに高級でも不倫しちゃう嫁さんいるし、男って一体何なんだろうって思っちゃう。結婚して家族のためにって、責任持ってやっていってるのは、男だけなのかと思えてきてしまう。そんなにも不倫したいんなら、結婚したいとか言わないでくれよ。女からしたら男の方が浮気するとか言ってくるけど、絶対そんなことない気がする。女の人って嘘つくの上手だけど、男の人はすぐバレるから。男の方が、ってなってるだけな気がする。ごめん愚痴言いすぎた。絶望するのは早い。お仏はさっさと消毒して次行こうぜ。風呂と飯食ってる間にレスタクさんついてた。なんかごめんなさい。でも本当にネタじゃない。これを言ってもどうせ文字だけだし、信用してもらえないよね。申し訳ない。自分一人でなんとかやってみるね。こんな時間でもお前は一人じゃないぞ。あれは相談者が現れるたびネタ認定して、噛みつくただのキモいマンだよ。気にしなくていいから。ああ、でもだってって俺が言いそうだ。もともとマイナス思考な、チキン野郎だからかもしれないけど。もしかしたら病んできてるのかもしれない。たった一人二人の言葉でも結構へこんじゃうんだよね。仕事の疲れからかな。です見て、でもだってみんな応援してくれてる。でもだってネタ認定されるって、一人でバカみたいに葛藤してる。心療内科行こうか本気で悩んできた。これだから嫁によくめめしいって、言われてきたんだろうな。人間やめた化け物相手に戦うんだから、都合の悪い意見は聞き流すしたたかさも、少しくらいは必要だぞ。そうだよね、またみんなに励まされてしまった。ああ、強くなりたい。眠れてはいるんだけど食欲は激減しちゃったな。心療内科ってイメージすらできないから、怖いって思ってしまう。でもひどくなったら行ってみるよ。昨日から物音だけでもビクビクするし、過敏になっちゃってるのかもしれない。あと余談になるけど、寝る前に嫁実家から電話があって怖かったから、出れなかったんだけど、起きて留守電聞いたら嫁の母親で、医者料高すぎるから下げてやってほしいとか、嫁がちょっとかわいそうすぎるとか言ってたから、それもあって病んでたのかもしれない。いい人っていう記憶しかなかったけど、やっぱり娘は大事だよな母親って。謝罪すらせず障害を働き罪状増やすアホに、なぜ譲歩する必要があるんだか。嫁母が立て替えてくれるわけでもないんだろ。そういうのは相手にせず、気にせず弁護士通してくださいで OK だ。うん、突する前の話し合いで。嫁からの慰謝料は嫁自身からってことで話しついてる。もしかしたら嫁が泣いて嫁母に頼んだのかな。今日昼休憩の時にでも弁護士さんに言ってみるけど、留守電の嫁母さん泣きながら言ってたから。電話で話すの嫌なんだよねー。若干メンヘラチックだったし。でも弁護士さんに言ってくださいって、言わなきゃだよなー。本人は謝罪すらしないし、嫁母も義兄も立て替えようともしないで、かわいそうだから減額しろっておかしいよね。あ、本当だ、それだ。そういえばちゃんと謝ってもらってない。当事者なのにそこまで考えてなかったとか、脳みそ溶けてきてるオーズ。立て替える話は聞いてないね。嫁母はわかんないけど、嫁兄は一切立て替えはしないと思う。嫁兄は嫁母、嫁父のこと相当嫌ってるからね。4日前に聞いた話だけど、親が金ないから大学行けないけど、私行きたいとか言って、嫁兄が借金してまで渡したんだけど。結局大学行かずに、その金親と嫁で旅行代と財布代とかに使われたらしい。やはりお嫁の家族が反目に回りつつあるな。絶対引いちゃいけない。たとえ嫁の家族でも、責任も負わない犠牲を払わない奴は、当事者じゃなくて部外者だから仕方でいいよ。いいとこしか見てなかっただけなのかもしれないけど、嫁母さんは何を考えてるのか、いまいち理解できないけど、嫁の方持つのであれば、俺も嫁母さんに対して嫁と同等と考えるしかない。っていうか嫁兄さんからは何回か謝罪されたけど、嫁母と嫁父からは何も謝罪なかったな。ああ、だんだんイライラしてきた。いや親が不倫したわけじゃないから、謝罪求めるのはおかしいか。嫁の身柄も義兄が引き取ってるし、嫁両親は全く責任負わないのに、口だけ出すヤジ馬みたいなもんよ。ここでヤジ飛ばすやつと一緒だからスルーでいい。わかった、スルーしておくよ。一応弁護士には伝えておく。ちょっと土曜日怖くなってきちゃった。あと、一人の家って結構寂しいもんだね。ペットでも飼っておけばよかったって思ったよ。このシーンとした感じが徐々に精神的に来る。お金入ったらすぐにでも引っ越そう。お前は砂漠だわ、冷徹になれ。お仏嫁山男はお前に何をした？冷徹非道なことやったのは奴らだろ。お前が恐れる必要はない。しかしした奴らは飯も食えるし、夜も普通に寝られてるんだろうな。それは苦しんでるのによ。そう考えたらやる気出てきた。
なんで俺だけこんなバカみたいに、悩んだり食欲激減しなきゃいけないんだ。最近バタバタしすぎたのもあって、体重も結構減ったし。ありがとう勇気もらった。土曜の話し合いは、弁護士に任せておけば問題ないだろう。一応腹に少年ジャンプでも入れていこうぜ。弁護士に任せるよ。俺はもともと頭も弱いし、頑張ろうと思っても空回りしちゃうからね。少年ジャンプはないけど、週刊ヤングジャンプはあるから。それ突っ込んでいく。不安なら話し合いは、すべて弁護士に任せて立ち会わなくていいんだぞ。そんなことできるの？絶対出なきゃいけないって思ってた。ヤンジェンは薄いから気をつけろ。それと弁護士は代理人だから、依頼人欠席でも示談交渉 OK だよ。前回暴力振るわれたんだし、欠席の理由としては十分だからな。場所によっては別室で待機して、話し合いの様子を伺うって方法もある。弁護士先生と相談してみれば？テラフォーマーズのように、人型ゴキブリを退治しろ。弁護士さんに聞いてみる。別室で聞けるんなら正直そっちの方がいい。また固まって何も言えなくなりそうだし。また毛が増えたら、接客用だからさすがに店長に怒られそうだ。教えてくれてありがとう。普通の親なら謝るに決まってんじゃんか。でも嫁はにそこまでされて縁切らないんだね。お嫁一家唯一の常識人だからこそかな？みんなもテラフォーマーズの人員もありがとう。今回お金貸してくれた友人も、夜の店凸してくれた友人も応援してくれてる。慰謝料入ったら、キャバクラおごれとは言われたけど、ここのみんなと友人、弁護士さん以外は信用しないことにしたよ。朝フルーツ俺飲みすぎて払いたくて、職場のトイレに閉じこもってしまった。さっき弁護士さんからメール来てて、急遽仕事終わってから少しだけ会うことになった。仲間だ。冷たい入院料飲むとほぼ確実に腹下る。わかってるんだがやめられん。コンジちゃん、ネタじゃないなら性病検査の証拠をうぷしてよ。特定できる情報は隠していいからさ。うぷとかいらねえから。ごめん遅くなった。すごくレスあってびっくりした。認定は気にしない。どうしても見せなければいけないんなら、画像をアップする方法を教えてくれれば、もらった薬でも移すよ。俺のもらったやつ抗がん剤で、医者でもそんなにくれないやつだから。さっきまで弁護士と話してきた。ま、男側の母親が学生だからっていうので、弁護士事務所に来て、慰謝料取り下げろだとか言って少々暴れたらしい。ま、男の父親が連れ帰ったからよかったけど、慰謝料の額とかも大幅に上がることになった。それから2日後。今時が来ないのは全てが解決して安心して、ぐっすり眠っているからだと思いたい。ごめん、予定よりかなり長くなってしまって、帰ってからも15時間ぐらい、死んだように眠ってしまった。安心したからなのか後悔してるのか、自分でもわからないけど起きてから涙が止まらん。やっぱり俺弱いなぁ。別室で聞いてたんだけど、3時間ほどしてから、俺もその場に行って話したんだけどさ。嫁が過去のいい思い出とか語り出して、その場でも涙止めるのに必死だった。嫁もなくしあっちの親もなくしで、俺本当にこんなことになってよかったのか？って本気で思ってしまったよ。でも無事にサインいただきました。あの時ふとみんなの書き込み思い出してね。勇気というか踏ん切りがついて、涙止めて、離婚の意思は変わらないって言ったら、最終的には同意したよ。みんなありがとう、本当にありがとう。お金が振り込まれたら、そのまま役所行って提出してくる。泣き落としに来たのかほんとクズだな。予想通りの泣き落とし。過去の思い出がなんだっつうんだよ。そのいい思い出とやらをぶち壊したの、お嫁自身だろが。アホか。ここへ来て祈願に支えられて確変して、嫁とも男を闇金じみた消費者金融で、借金まみれにさせたのも俺だ。と言っても真男の父親の知り合いだか、過去絡んだ犯罪者か知らないけど、いろいろ策はあるんだろうね。今から友人と朝まで飲んでくるよ。明日も飲みだ。飲まなきゃやってられない。とりあえず今時の勝ちだし、お金を奪って悪いことをしたと思ったりしないでいいよ。世の中にはお金で買えないものがあるわけだけど、それを奪われたのは今時の方だからね。すげえな、闇金とか真男。お仏嫁は人生終了じゃん。通貨嫁実家も終了だぞ。素晴らしい地獄送りでした。別に今時が借金まみれにさせたわけではなかろうもん。自業自得だろ。今時はあくまで被害者だからな。酔っ払い中に書き込み。みんなありがとう。みんながいたから、俺はこうやってベロベロになってだし、巻き卵食べて泣けるようになったんだよ。それとまとめて後日に言って話だけど、俺にはそんな器用なことはできないんだ。まとめとかね、記憶力すごいなって本当に思う。後日まとめて書いたら、絶対にぐちゃぐちゃになるの目に見えてるんだ。ただのさえ、この間の真男の家行った時の、記憶すらないんだもん。だからごめんね。慰謝料は弁護士経由で俺に振り込まれる手配になってるから早くて明日。遅くても1週間以内。
借金で一括だから少し時間かかるみたいね。コンジオツ、慰謝料とは別に、お嫁に使い込みされた貯金も返済されるのか？うん、使い込みも別に支払われるよ。まあ、男の母親も嫁の母親も、少し援助するみたいなことを言ってたんだけど、二人の親父さんたちはそれじゃ罪だと認識しない。って言って一切援助なしになったんだ。途中嫁の親父さんが、昔嫁母が浮気してたことがあったらしくて、その話をしながら、母親も母親なら娘も娘だなって言ってて、嫁母と嫁が下向きながら、すごく悔しそうな顔してたのが、今でも脳裏に焼き付いてる。今時お疲れ様。書ける範囲で書いてくれると嬉しいが、まずはゆっくり休んでほしいですわ。まあ、男も性病持ちながら、借金返済か、何の供養だよ。ざまあ。それから数日後。皆さんお久しぶりです。久しぶりでもないかな。最後書き込んでから今までこのスレ見てなかったが、本日無事振り込まれたので、明日離婚届を出しに行ってくるよ。おつ、明日で全て終わらせてこい。慰謝料で飲む酒は格別らしいぞ。今時報告おつ、明日で全てが終わってよかったですね。今後は病気療養して息を養ってください。今時ちゃんはまだ20代。まだまだいけるでー。弁入れて最初の話だと慰謝料かけるに、プラス使い込み返済、イコール1800万くらいだと思ったけどどうよ。もっともらえたりした？ちょい下世話かもしれんけど教えて。しっかり病気治して新しい彼女見つけろよ。ありがとう、みんなありがとう。新しい彼女はさすがに5年はできないよ。移しちまう。当分はゴールドフィンガーにお世話になるよ。最初の額はそれぐらいの額だったんだが、実はあの後も男がいきなり一人でオレンジ来たりとかね、いろいろあって結構上乗せになった。3000万は超えないがそれに近いものはあったよ。届け出したら不動産よって、新しい賃貸ワンルームでも借りるよ。あと今まで嫁の意向で3年禁煙したんだが、タバコ吸ってもいいかな。せっかく禁煙成功してるなら、吸わない方がいいよ。タバコ？尻から闇が出るほど吸いまくれ。不倫の一件からタバコ再開するよな。お前の人生だ存分に楽しめ。さっきレス見直して、まとめに載ってるって書いてたから、いろんなまとめサイトで探してたんだけど、見つからなかった。タバコ今回めちゃくちゃ吸いたかったから、再開したかったけど、やっぱりやめた方がいいよね。まあ、男は夜中、朝か、5時ぐらいに家に来て、ピンポンピンポンうるさくて。でも飲みの帰りすぐだったから、寝てないのもあってドア開けたのね。中から確認すりゃよかったのに酔ってたから。そんなこと考えずに開けたら、目の前にま男がいてその場で土下座してた。今さら謝罪ですか？遅すぎますよ。お帰りくださいって、言ったような言わなかったような。ここは曖昧だけど、ま男が涙と鼻水で引きつけ起こしながら、何か言ってたけど、何言ってるのかよくわからなかったから、近所迷惑だしお帰りくださいって言ってドア閉めた。その後も5分ぐらいピンポン連打されたから、ま男親の連絡先知らないし、弁護士にメール送った後、スマホで動画撮影。数分後にどこかの家から通報されたっぽくて、事情聴取受けてたけどビビって帰っていった。その後俺が警察に事情説明して終わり、その時に、いやあの人親が警察でねえ。俺の嫁と浮気して夜の店でも一緒に働いてたんですわ。って言ったらガヤガヤしてた。バレてはないけどすぐバレるだろうね。引っ越して忘れろ。少し悪い夢見てたと思ってさ。まとめは米が意外に後日談に期待してたり、認定中叩いたりしてたな。やっぱりネタにされてるの？悲しいな。嫁は明日には元嫁になるしもういいかなって。お金振り込まれたしね。ただやっぱり額がすごいし、利息だけでも額がすごいから、親にはわとかそういうのは一切ダメって言われたみたいで、今職探し中らしいけど、また同じこと繰り返しそうだからって、もしかしたら嫁父の会社に事務員として入るかもしれない。それだけじゃ払えないから、きっと仕事終わったら、スナックとかで働くんじゃないかな。相変わらずメールは来るけどね。今俺が真男からも嫁からもお金もらって、大金持ちだと思ってるのかわかんないけど、またあなたと結婚したい。私の借金はその慰謝料から払えるとか、わけわかんないこと言ってるので、んなわけないだろう、前とは二度と会わないよバーカって送って、着拒しました。アドレスも変えたしね、明日仕事終わったら、そのまま離婚届出そうと思ってたけど、今調べたら離婚届っていつでも出せるんだね。どうしよう今から出しに行こっかな。不受理なんとかってのも持ってる。美味しいもの食べて美味しい酒飲むって、本当に幸せだよね。明日久しぶりに自炊で鍋でもして宅飲みしよう。今時、なんかたくましくなった気がするぜ。さすが伝説のお嫁だ。私の借金はその慰謝料から払える。クソワロタ。まとめ見てきた。自分のなよなよさに恥ずかしすぎて、途中で読むのやめてしまった。ああもうマジで恥ずかしい。
もっと男らしくクールな文面にしたかった。今はなんだかスッキリしてるよ。多分お金振り込まれたし、着拒否したからかも。あとは嫁の荷物を嫁実家に送りつけるだけだね。離婚届今から出しに行きたいけど役所まで遠いな。仕事帰りだと寄れるから楽なんだけどね。嫁には気をつけるよ。あんな状態だから、届け出しても何してくるかわからないし。明日のうちに新しい家探す。金次さんは逮捕抵抗医者抵抗戦線の幹部だ。世の中のサレは金次さんを手本とし、不抵抗医者を葬るべし。金次さんお疲れした。ありがとう、幹部だなんて。リアル幹部になりたい。給料上げてほしい。これも全部。本当に全部忌団のみんなのおかげだよ。届け出したら俺忌団じゃなくなっちゃうのか。寂しすぎる。覗きに来るぐらいはいいよね。今度はサレの先輩として、迷える相談者にアドバイスしてくんな。ちょっと待て、離婚届不受理申請書が手元にある？出してない？ないとは思うが、嫁に先を越されたら面倒だな。同窓会すれで待ってるよ。無事に離婚届提出するところまでは、ここで報告してくれよ。今度は指導者として、ヘタレやでもだっての尻を引っ叩いてやれ。不受理は何かあった時のために、弁護士さんから持たされたものだけど、これは出さなくてもいいんだよね。同窓会すれとかあるんだ。そしてされって不倫された側って意味かな？覗いてみる。ここと監視すれは本当にお世話になったから、アドバイスできることあればしたいけど、俺が感情移入しすぎてヘタレになりそうだよ。手取り19万から小金持ちになったけど、こんな大金持ったことないから使えない。でもじいちゃんと親父にいい備え物買って、ばあちゃんに似合いそうな服でも買おうかな。不受理申請は、離婚届を離婚の意思がないのに出されたり、離婚協議がまとまってないのに勝手に出されたり、相手に先に出されて、離婚届を受理されない状態になったり、そういう困ったことにならないために、出しておくものだよ。929さん詳しくありがとう。ちゃんと弁護士に聞いておけばよかった。じゃあ出さなくてもいいんだね。別に忌団じゃなくなってもここにいていいと思うよ。っていうか実際にしっかり制裁やってどうなったかって、実体験をもとに教えてあげられる稀有な人なんだから、いてくれたら助かる人は少なからずいると思う。933そう言ってもらえると嬉しいよ。ただ寂しいだけかもしれないけどね。こういう時は有給とか使っていっぱい休みたいけど、俺の会社のバカ。金次の元嫁は中川翔子にだから、次の男をすぐに捕まれるだろ。しょこたん。全然似てないぞ。芸能人で言うなら篠崎愛と、タンポポの胸が大きい方を足して2で割った感じ。早く離婚届出さないと、嫁に不受理届出されるかもしれんぞ。出してくる。確か裏口みたいなところがあるんだよね。タンポポの胸が大きい方ってどっちだよ。メガネじゃない方。離婚成立後、婚姻届の不受理申請の方なら、出しといても罰は当たらないんじゃん。不受理届は出した名義が本人なら、取り下げ書などは不要だったと思う。もし取り下げることがあれば、免許証等の身分証明書、不受理届申し出の時に使った印鑑が、最低限あればいい。不受理取り下げ書の様式があれば、それも持っていくといい。ありがとう。みんなやっぱり詳しいな、助かる。今ささっとシャワー浴びたから、今から行ってくるね。気をつけてな。あ、お仏嫁が勝手に婚姻届出した場合の不受理ね。なるほど。昨夜はありがとう。あの後離婚届出してきました。不受理も大丈夫。朝起きて熱出てて、喉痛かったから病院行ったら、扁桃炎になってしまった。今日はお休みさせてもらったよ。で、実は今日の11時頃に郵便局から荷物が届いて、ゆうパックだったんだけど、元嫁からお礼の手紙と、赤ちゃん用と思われる靴下と服だった。何のオカルトだよって突っ込んでしまった。手紙内容面白いから、写真に撮ってみんなに見せたいところだけど、弁護士に何か言われそうだからやめておくが、本当に面白い。どこからこんな考えが出るのか理解に苦しむ。ちょっと今から横になって寝るよ。離婚お疲れです。晴れて赤の他人ですね。元嫁さんは頭壊れちゃったのかな？七面ヘラはやばいからすぐ引っ越しなさいな。身辺には気をつけなさいな。そのうち髪振り乱してブツブツ言いながら、包丁持って突してくるかもしらんし。要注意せよ。それから2年後。名前と E メールのとこって何書けばいいんだっけ？書かなくてもいいんだっけ？修羅場ってた時に同窓会教えてもらって、去年ぐらいに覗いたけど、そこからまた見なくなっちゃって久しぶりに来た。こなもんさん覚えてる。確か俺も同時期に色々あったような気がする。最近は初心者宣言してから始まる作品が多いからね。そうなんだ。そういや俺が本気で悩んで嫁が怪しい。だっけ、なんかそんなすれに初心者同然で書き込んだ時、ネタだとかよく言われて結構へこんだよ。
ネタを書いてる人がいるからそう思われるんだろうけど、現実に起きてることを書いてるのに、ネタって言われたら結構来るよね。言葉一つ一つに注意しなきゃオーズ。2チャンネルに疎くて教えてください、はネタで多いのよ。相談は初めてかもしれないが、ここにたどり着いたからには、各スレと他の候補になったスレは、自分と似たようなこととか、それに対するアドバイスとかないかな、と、目を通すだろうから、コテ取りとか何度も突っ込み入っている。項目を疎くて教えてください。は変か真面目に読んでないかと思われちゃう。詳しくありがとう。正直昔書き込んだ時コテとか言うのもわかんなくて、聞いてた気がする。結構厳しいんだね。その後状況は大丈夫だったの？そういうことか。安易に書き込んじゃダメだったんだな。なんかいろいろ教えてくれてありがとう。最後ストレスから気管支肺炎に移行しちゃって、3週間ほど入院したのをきっかけに、書き込めなくなっちゃったんだよね。戻ってきた頃には、違う人の相談をみんながアドバイスしてる状況で、離婚届出した後だったからよかったけど、病院に元嫁を仕掛けてきたり、元嫁母まで脳内パーリ内になってて、2ヶ月ぐらいは引っ越しと合わせて結構バタバタだった。今は平穏無事。子供がいなかったからよかったよ。やっと新しい職場でも慣れてきて、今日からここをゆっくり見れる側になれた。大変だったけど逃げ切れてよかったね。仕事今はうまくいってるようでそちらも何より。だけど、元のところは辞めなきゃいけなかったわけで、本当に大変だったね。ありがとう。もうちょうど2年前ぐらいだからね。でも落ち着くまで2年かかったんだなぁ、と考えると長かったなぁ。元の職場関係で同じ会社の違う店舗だから、さほど変わらないんだけどね。俺自身が底辺だからやれる仕事限られてるし、ただあの修羅場から入院して、退院してからいろんな人に声かけられたなぁ。一部の人には、まとめサイトに載ってるこれってお前なんじゃねえの？とか言われて、正直に答えたけどやっぱりそれがわかると、みんな面白おかしく絡んできて結構辛かった。フェイクとか入れたら絶対おかしくなると思って、フェイク入れずに相談してたから余計だろうな。よろしければ、もともと相談の過去スレ教えていただけませんでしょうか？ごめんなさい。過去スレをどう教えたらいいのかすらわからないバカなんです。ネタ扱いされてた時。というか当時本当にネガティブ一直線で、ネタだと言われた一言に、超ネガティブ発言で返してて、すっごいなよなよしい男だったから、あまり見てほしくない。んどう言えば伝わるんだろう。元嫁に性病移されたことがきっかけで、いろいろ元嫁の不倫とかがたくさん出てきて、離婚したってだけなんだけどね。そもそも当時使ってたコテすら忘れてるという。489さんの元スレがわかれば、いい反省材料になると思う。ヤフーでいろんな言葉で検索かけてみたんだけど、そのスレッド出てこなかった。ごめんなさい。コンジローマっていう性病移されたんだよね。5年は治らないって医師に言われて薬、薬っていうのを何度も何度も繰り返して、今はやっと5ヶ月ほど症状も出てないから、安心してるんだけど、また出てくる可能性高いって言われてるから、やっぱり5年我慢しなきゃなんだなぁと。嫁に性病移された話、まとめで読んだ記憶があるな。やっぱりコンジさんかな？は、調べてくれたの。本当にありがとう、まだあったんだ。そうです、コンジって出会ってました。194回嫁の浮気とかで検索したら見れるかな。見てこよう。5ヶ月は目安にはなるけど、ウイルスなんで完治はないんだよね。免疫能力低下すると顔出すから、過度のストレス避けたりしてくださいね。今だとブレオの前にベセルナ使うかな。ベセルナ？ベルセナ？どっちか忘れたけどそれももらった。だけど全然効かなかったんだ。結局イボが出たら薬を繰り返すようになって、今があるんだけどね。個人輸入のサイトとかで溶かす？みたいな薬もあって、それに手を出しそうになったこともあった。個人輸入のやつ多分ベセルナと中身同じよ。結局電気で焼くか、液体窒素で凍らせるのが早いのは確かだけど。そうだったんだ。5000円ぐらいするやつだから、効くんだろうなぁと思ってたけど、買わなくてよかった。そうそう、電気で焼くんだよね。めっちゃ痛い。液体窒素の方が、スカッと治らないけど痛みは少ないよ。液体窒素か。別の病院に行ったらやってくれたのかなぁ。コンジか。自分もその時にいろいろと書き込んだっけな。大変だったけど今が幸せならいいかな。コンジです。2年前は本当にお世話になりました。今はコンジ以外は平平凡凡に生活しています。彼女はあと3年できない模様。コンジは最後は、気管支肺炎で入院したところで情報が終わっていたから、心配していた。元気そうで何よりだ。覚えてくださってるなんて。ありがとうございます。3週間ほど入院したら元気になりました。
何キロも痩せてしまったけど、入院中に24時間する点滴つけっぱなしな上に、外してからもバクバク食べてたら、元の体重に戻りました。いやそれ言うとずっとダメね。子供仕込む時以外は避妊後無必須。口でも生ダメね。逆に言うと避妊具してれば今でも OK。ずっと。避妊具してれば今でも大丈夫なんですね。逆に将来的に子供は難しいのか、辛い。子供作るのは構わないけど移る可能性はあるんで。ただ発症してブツブツできてない時ならリスク下がるからそういう時に作るといいよ。でも本当に仕込む時以外はゴムにした方が安心。ありがとう。少し希望が見えた。さすがに最近周りもみんな結婚してきてるし寂しいなぁと思ってたんだよね。当分彼女いらないとか思ってたくせに付き合う前とかに全部話さないといけないなぁ。その時点で振られる可能性 100% だろうけど。覚えているよ。だってコンジさんの話は好きだから。保存して時々読み返していたから。あんななよなよしさ全開でも、そう言ってもらえると嬉しい。あの時はやばかったけど。元気そうで何より。元気だよ。元気ないのは下半身だけね。おっ、コンジか。元お仏の母もお仏だったけな。ま男の親は警官みてえなニュアンスだったな。体大丈夫か？元嫁母は元お仏？だったのかな。詳しくは最後まで聞いてないけど、不倫してたのは間違いないみたいだね。そうそう、あっちの親はおまわりさんだった。今は知らないけど。子供作る場合でも穴の開いた避妊具を使った方がいいかも。そうなんだ。ありがとう。その前に彼女作りだな。いかがでしたか？いろいろフルコンボのお嫁でしたね。その後も病気のことを気にしなければならず、かわいそうでした。今回の動画は以上です。このチャンネルでは今後も2チャンネル、5チャンネルの面白いスレや感動スレ、伝説のスレを紹介していきます。よろしければチャンネル登録とグッドボタンをお願いいたします。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。